お絵描きシールでした。やっべーさあ、マスターよ、研究員のあなたたちに、残念なお知らせが、え、今回ラストです。ええー、仕分けないですけど、全国のお絵描き心理テスターキッズたち待ってるよ。いや、お絵描き心理テスターのみんなはね、正直新作出ないのかと思ってるじゃないですか。俺それよりちょっとはい、PR のところちょっと見てみて。 PR のところちょっと、あれ全は無料ちょっといやらしくて、なんで今それ出したんだよ今回もう46個クリアしてるんで、はい、もうだいぶラストまでいっちゃいましょう。いっちゃいましょう、はい、じゃあコウスケさん、はい、どうぞ。ここからじゃあ47いきます、はい、コウスケ、フジ、ヒラ、キヨでいきます。オッケー。人の顔の描いてみよう。最初のパーツだけ描いてみよう。パーツだけだって、まあ、どっから描くかだよね。ああ、そうだ。人の顔、いつもどっ耳から描く。ここまで描けるんだ。あ、これで OK ですね。そこの顔の、まあいいよ、行きます。異性の何を重視してるか。え、もうまさにじゃん。まず行きます。はい、最初に異性の色気を感じるパーツ。なるほど。耳しゃぶり。耳しゃぶりだ。しゃぶりまで行ってないの。勝手にしゃぶり買って。お前の変化だ。あいつが耳しゃぶりのコウスケ。耳しゃぶコウスケ。身を作るな。耳しゃぶロコ。耳しゃぶ。ハマハマ。ハムムム、ハムムムするから。いつでも来い。魔法でシャボン玉になったらどの辺を飛んでる？なんて言った？え？なんて言った？シャボン玉を描いて、自分がシャボン玉だったってこと？そう、ね、あ、自分がね。あー、なるほどね。ちょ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 自分のことを貧しいと思っているかどうか分かります。本物の500円玉より明らかに大きい円を描いた人は自分は貧乏だと感じています。見せて。ああ、これリアルじゃない。え、本物の500円玉ある。さあ、500円玉は皆さんの財布に。あ、ごめん。おい、おい、おい、あれ、でっけえ。ダメダメ、今日は間違って。あ、ダメ、ゆきし出しちゃダメだって。これちょい大きい。超大きいね。ちょい大きい、ちょい大きい。いや、別にそんな思ってねえし。でも2つかくって時点でちょっと。いや、あ、まあまあ、2つ欲しい。2つ欲しい、そうだね。表面積は2倍だから。そうだ、そうだ。なるほどね。倍で欲しいってことだよ。よし、次行こう。キングボンビーが。この勢いで明るいよ。2円拾ってんだろ。バカだけやっといて。こんなに楽しんでる。遊びに行こうよ。丸三角四角ね。はい。丸。バカいな。でも中に書いてあるもんね。そうそうそう。丸。おお、でかいな。ぐるぐる。はい、魔法陣ぐるぐるアニメ化するから。四角ちっちゃいな。四角ちっちゃいな。土台か。これだよ。はい。一番大きい図形で、あなたの欲しいもの。はい。丸だ。写真は。何？え、あれあれ。かっけー。何？うわー。こんな戦い。すげー魔法が出た。大冒険。すげー。出るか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 。やあ。その名も、十二王子です。トゥエルブズ王子です。十二じゃない。十二じゃない。全然違いますね。はい、すいません、本当に。依頼じゃないからね。依頼じゃない。依頼だったら怒られる。いくよ。はい。愛情が欲しい。三角お金。家族からの愛情がもっと欲しいんだ。違う。あ、家族からの愛情はもう十分にあるから、全然いらないんだ。愛情とお金が欲しいんだ。愛と金が欲しいな。そうだな。寂しいやつだな。でもお前らはいらない。ひどい。愛情、そう、俺の愛情トーク聞く？いいよ、いいよ、いいよ。俺すぐ次欲しいね。3年前ぐらいだったかな。やめてあげんだ。今じゃねえのかよ。はい。ちょうど朝起きたら眠ってさ。いや、まだ言うね。なんか日常っぽいな。二度寝しようかなと思ったんだけど。もういいから。もういいから。進めてよ、俺の。そ
この時計に関心持って寝てんじゃねえかよ。え、今バッて浮かんだのが、はいはい、俺ね、なんかわかんないけどね、うん、7時が好きなんだよ、なんかわかんないけど、いきます、回答。お気になる相手が、うん、あなたのことがどれぐらい好きか。え、これ予想つかねえの。マジで、はい、いきますよ、はい、ドン。え、長身と短身の幅が狭いほど相手はあなたのことが好きです。あーあー、なるほど。バリ遠い、バリ遠い、バリ遠い、バリ遠いぐらい遠い。日本とバリ遠ぐらい遠い。これあれじゃね、他人ぐらいの間柄じゃね。そうだね、やばいな、俺一回6時って書こうと思って。お、シャツにネクタイ書いて、なるほど。え、でも普通に書いちゃうよ、こんなもんね。おー、はいはい。そして、こっちのポケットにはバラがついてるよね。おー、余計なものまで出してきた。ねえ、いいぞ、いいぞ、できた。はい。なんだこれ、なんだこれ、かっこいいな。どんな恋愛したいか。無地は計画的な恋愛、柄物、今を楽しむ、蝶ネクタイ、危険な恋愛、バラは。お前が書いたんだよ、勝手に。お前が勝手に書いたんだよ。計画的な恋愛だって、計画的なんだ。お金借りるとき一緒だな。借りねえよ。じゃあ次行くぞ。次だ。道を歩いていたら空から箱が降ってきた。箱の中身を書いてみよう。空から見た。箱の中身？箱。箱って書いて。箱が入ってました。なんでだよ。すごいな。すげえな。でもちょっとなんかちょっとあの上から向き衝撃でちょっとビーン。こうこう。あ、違う違う。こうね。あ、もう無理だ。サイコパスキャラ。いいんだよ。無理だ。サイコパス。無理だ。サイコパスキャラ。あなたの。だろ。そうだよ。あなたの運の強さがわかります。はい。宝など良いものを書いてる人ほど成功者になる、そしてなる。お前死者だ。ぐちゃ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 になっちゃった。死んじゃった。いやでも臓器売ったらよ、めっちゃお宝になるやんこれ。めっちゃ幸運ってことよ。じゃあ次。はーい。そう、ファッションサイコパスやめてください。ファッションサイコパス。ファッションじゃねえし。そんな普通じゃん。普段辛いもん食ってないじゃん。これよ、めっちゃ食っとるわ。毎日でそう。豚を書いてる。メス豚。どんな豚？メス豚。まずはムチよ。まずはムチ。メス豚でしょ、豚。メス豚ムチじゃないし。それ女王様。割と絵描けるからね。うまいね。うまいな。あ、かわいい。あ、本当に。晴れ豚みたい。あ、なんかやぶやられてる。どうした？出た。あれ、キヨのこの目。あれ、これもう。あれ、そして頬を赤らめている。そして口が、あ、何かまだ欲しがっているような何かを求めている口。やばい、ちょっと。意外な実況なんなんだよ。うまいね。この豚の体は、おっと体をくねらせて何かをもだえているような何かの刺激を受けている。さあ、その刺激とは一体何なんだ。おっと、何か液体が漏れている。これとは一体何を漏らせばたった。お前どんだけ盛り上がってる。本当だよ。そんな喋るやつだったら無事って。一人ずっと盛り上がってる。おっと、汗をほあ、ほとばしる汗。バチンと肉を打つ音。お前本当はエロネタ好きだよ。豚の乳首よりはすでに開発済み。どこまで行く？最低。最低だな。結構でまで行くか。こんな感じかな。お前大丈夫か。あ、疲れる。耳の大きさ。今までの全部無駄。大きな耳、内向的で聞き上手。小さな耳、お調子者で口が達者。割とこれ大きいかな。大きいじゃん。大きめだね。内向的聞き上手。内向的で全然人とも喋んないし、愛が足りない。聞く人も聞く側には。コウスケ、無理して悪口を言うな。さっきのメスの変化みたいな。確かにね、内向的だわ。だって実況の時結構無理してるもん。やめとけよ。さあ、コースケ、ドライブをしてます。どんな道？誰と乗ってる？あらら、これはこれはどうでしょう。お、はい、恋人。おー、行きましょう。回答ドン。イネクセが言ってんだよ。人生、あなたの人生のこと。お前に人生分かってほしくないよ。同乗者は人生のパートナー。お、道はこれからの人生の象徴。おお、何それ。待って、恋人いないのに人生のパートナー。まあでも、これからできるかもしれないから。海って、海は心が広い。海を、俺の海を。森って、森生い茂ってんじゃない。ある日、森の中。もっと盛り上げてくれよ。俺たちに行くなよ。行くぜ。はい、行きます。やばい、著作権料取られちゃう。飛行機を書いてみて。飛行機か。まあ普通に書けばいいか。はい、今のところ俺富士より A うまい説出てるよ今回も。確かに。ああ、個人用みたいな。エアフォースワン。エアフォースワン。
ナイキ確かに違う違う、エアフォースマンなんだ。あ、そうなの、大統領用のあの、なるほどね。やっぱり専用機じゃねえ、スニーカーかと思ってた。いいね、雲ね、はい、雲もあってね、素敵、完璧、どう思われているか、これで分かんの。え、いや、右向きむっつりスケベ、左向きおバカさん、真正面なんか変な人、左向きです。はい、左向きでおバカさん、うん、僕おバカじゃないし、ちょ、滑った滑った、おバカちょい滑った、そういう意味ではおバカさんかもしれないね。お前、大体なんでそんな真似したどう、おっちがどうしようかな。ああ、卵から何が生まれたのか書いて。こういうのが狙う。おう、まあまあね、まあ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 、いいね、よし、まあいいや、これで、はい、うん、あ、もう普通に、あなたのフェチがわかります。お、え、いいよ。爬虫類と空想上の生き物を描いた人はアブノーマルなフェチを持っています。あ、やっぱ普通の人なんだね。やっぱ普通だったな、普通だね、キラは。普通だね。だからやっぱそういうサイコパスのキャラとかが、フェチぐらい普通でいいだろ。サイコパス詐欺、嘘、サイコパス詐欺、最近流行ってんだよね、サイコパス詐欺、流行ってる、流行ってる、ひどい。ここまで俺このキャラスケ、なんかこのシリーズめっちゃボコられてる。なんなの。別にいいじゃん。お、お、モナリザっぽい映画。何かとつ、何かとつ、うん、モナリザにおっぱいって。お前シンプル存在タイプ。はい、お、目が良くなるもの、面白くなるものだよね、これ。お、結果重視の芸人派。おー、確かに、結果面白い、面白い、結果面白い、結果を求めたからね、うん、怒られるって分かっててもやるから。モナリザを怪我すなってコメントくる。うぜえな。次いきます。はい、ドン。さあ、恋人の右側と左側どっちに勝つ。お、俺が、ああ、うん、はい、ああ、近いな、距離。うわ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 、揉んでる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 。あっち向き、あっち向き、向こう向き、向こう向いてるのね。はい、行きます。あ、これ右が左がだね、単純に。よし、行きます。はい、右が相手を裏前に尊重するタイプ、左が相手をリードするタイプ。あ、俺リードするタイプなんだ。これあ、あ、何、自分が右側なの今。いやでもこれ右側だよ、右側か、だからゴースケ上前に尊重するタイプ。あ、そうだね、やっぱりね、好きな人はもうやっぱ尊重したいよね。これどっちでもさ、うん、いいことだね。確かに尊重もリードもごめんね、もう面白くない。しょうがない、でも上前って尊重してるから恋人が調子乗るよ。だから、うん、ATM でお前。やだあ、これってラスト、ラストだ。ここだよね。旅行で誰よりも大きい荷物を持ってきた人は誰？え、名前を書いて。誰だ？旅行だよ。まず誰と行ったのこれ？俺らでいい。じゃあ俺らにしよっか。俺ら、俺らの中で大きい荷物を持ってきそうな。じゃあ空港集合。はい。さあみんな来た。はい。ガラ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 。はい、俺かよ。ちなみに俺もそう思った。うん、一泊旅行でカバン3つってお前。そんなに持ってこねえよ。はい。はい。お、お。何俺ロボット CM ランドだよ。 CM、 俺らは CM と、ま、何だこれ。あっけ、ロボットやったことなくて、ミサイルって押せー、アルクロが押せー、飛んだー、下がったー、一挙に爆熱のバトル、ダトリング打って理由のない戦い。さあどうなる、どうなる、結果は、結果は私利私欲のために戦ってる、テキストが一個もねえ。その名も War Robots。 これはまあまあ、そして、キラのことどう思ってるか。はい、はい、